ポリは韓国から飛行機に乗って来てくれたんだって。こんにちは、ポリー。こんにちは、僕はポリーです。ポリーだって。待って、ガレージもある。え、ガレージ、ほら、お、説明書、説明書、説明書。わ、韓国語だ。韓国語、ガレージだって。ガレージ。ガレージ破らないように開けれるかな。ほら、裏も。すごい。ちょっと難しいからね、今手伝ってもらおうか。ポリーってかっこいいんだよ。ロボットから車に変身もできるんだよね。わあ、すごい。わ、こんにちは、ポリー。こんにちは、僕はポリーです。今はロボットなのね。ロボットのポリーだね。あ、すごい。手が動くよ。見ても全然わかんないな。わかんないな。あ、そこも動くんだ。あ、足が出てきたね。足でよく踏ん張って車止めてくれるよね。危ない時に。なんかお化けみたい。きっと下に来るから、こうしかできない。結構頭使うね。ここにこれを入れるんだよ。うん、すごい。入るかな。あ、ほんとだ。さすが、さすがポリー大好きの弟くんですね。一個ハマったね。よし、あ、これいいとなった。そうだね、そこがくるくるって回るのかな。うん、ポリこうなってるよ。ゆるってやる。わー、すごい。ガチャンってつけない。ちょっと上に戻してからかもしれないね。ポリ、これがいつもの車のポリだね。うん、こういう時はちゃんとタイヤも動いて普通に遊べるんだ。して変身するんだよね。わー、わざわざ日本まで来てくれてありがとう。僕は島次郎だよ。これから一緒に遊ぼうね。僕もポリみたいにいろんなこと頑張っちゃおうっと。それじゃあまたね。ロイはパパみたいだって。バイバイ。ロイはパパみたいなの？うん、だってここの黄色いところが湯気みたいなところになってるから。湯気みたい。ロイ、アンバー、ヘリ。え、この黄色の人とオレンジの人誰だろう。え、あのなんかね、あんまり見たことない。変身して、うん、なんか仲間なんだけど、うん、これガレージもあったんだね、確かに。あ、すごい。これなんだろう。あ、なんかランプが置いてあるよ。ジンの家みたい。ジンの家みたいだね。あ、ここにポリが乗ってる。ジンの家じゃない？するのかな。いや、違う。なんかここ変なのになっちゃった。かっこいいなって思った人はグッドボタン押してねー。
チャンネル登録もよろしくお願いします。それじゃあまた。